こんにちは。すぐ大きくなってしまうので4秒以上ハグできない草刈太郎です。今朝の5時半ぐらいなんですけど、ものすごく寒いです。今日はちょっと僕の住んでる地域で焚き火があるので、その焚き火にちょっと行ってみたいと思います。こんなに朝早くにだんだんと人が集まってきました。それなんてすげえ。そうすごいね、これ火の川みたいになってるな。
逆にその棒は倒れてきた方向に自分が行けばさ、自分にいいことがあるとか。当たってな。でも今は倒れねえっていう話。そんな頑丈にやったら、強すぎて倒れね危ねえもんな、真ん中倒れてる。みんな。ミラー。ミラー。じゃあ俺も1回か2回も出せないから大丈夫。それ絶対あったかいわ。奥さんはこうだ。ああ。そうじゃん、そうやって言ってくれるだけ。びっくりしたね。あるある。思い残っちゃった。